御年生まれの方必見、永遠の開運を約束する最高の神様の言葉。御年生まれの方の守り本尊は普賢菩薩です。頭がよく困難を乗り越える力があります。そして人を救う行動力があり、あなたの繁栄が約束されます。また地蔵菩薩、虚空蔵菩薩、聖子菩薩もあなたに開運を授けてくれます。そして普賢菩薩の言霊はオンサンマヤサトバン、オンサンマヤサトバン、オンサンマヤサトバン。あなたがこの言霊を聞いてさらに開運しますように。いつもご視聴ありがとうございます。